やがて息吸おうとしても吸えない時期が来るわけですね。なぜならば、大自然の命が終わった瞬間、大いなる大自然に我々は帰るわけですね。しかし、大自然に帰らなくても、この気づきの一瞬を大事にしていれば、大いなるものに気づけるわけですね。はい、瞑想も、この息吐いて、集中、吸って観察。ここに瞑想の技術によって、はい、意志、はい、記憶の私という記憶の私を持ったまま、自分の意志でその大いなる自然に気づくことが実はディアな瞑想なんですね。